高橋選手、はい、すごい声援です。そうですね、あのやっぱ地元っていうのもあるんですけど、それでも岸田の表情に注目したいですね。チャンピオンの表情、4月の両国3度目の防衛を果たしたチャンピオンに対し、ライガーはリングに上がりました。今の自分がこのチャンピオンにどこまで通用するか。ライガーはこの櫛田に対してもう十分に認めて、すげえ強いとまで話しました。櫛田に向かっていくライガー、レスラーなら強い相手と戦いたい、それが本能だ、ライガーはそう話します。さあライガーが足を決める、腕を取る、こういうじっくりしたグラウンドの、ね、展開から始まるっていうのもなんかタイトルマッチっていう感じがね、僕はすごく受けるんですよね。カンパーの山崎さん、はい、ライガーもキャリアで積み重ねたあらゆるグラウンドを駆使してきますね。あの何気なくやってますけどね、本当にあの引き出しの多い、いろんな今までの経験の中からね、出てきた技をどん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 惜しみなく出していってますよ。そして手拍子が起こる、ファンは待っています。何人もの、いや何百人ものレスラーを釣り上げてきた、ロメロスペシャル決める、これが歴史を築いてきたライガーのロメロスペシャル。ライガー選手と1回戦行ったことなんですけども、はい、そこでやっぱりこうビッグのレスリングをずっとこうじっくりやった時にお客さんから This is wrestling コールとか This is wrestling っていうのが来たんですよね、まあ、そういう懸命な忠実な試合で来たのでどっちも思ってます。柴田さん、グラウンドの攻防でも沸かす、それがライガーですね、はい、やっぱり世界のレジェンドですからね、彼はね。ハッパンドを返していった櫛田、そして膝に行った、世界のどんなテレビに行ってもですねトップの選手なんですよね今。そしてライガーの左腕蹴り上げていきました、強烈。櫛田は試合前に話しました、ライガーには生涯現役でいてほしい、それでも今日はライガーの腕を折る覚悟で臨んでいきます。仕掛けが早いですね、あそこから側転に行ってね、うん、ドロップキック行ったりするんですけど、はい、いきなり腕行きましたね。もう徹底した田中さん、この腕攻めなんかですね、踏み潰していく、かなり仕掛けが早いと思います。山崎さん、はい、櫛田のそのこの試合にかける思いというのが伝わってますね。そうですね、やっぱりあの、まあ、今日のタイトルマッチですけれども、はい、他のタイトルマッチとは、ね、全然意味が違うと思うんですね、はい、うん、ライガーと戦う、そしてこのライガーから勝たなければあこのジュニアの未来もないというね気持ちで戦っている、あもうそういうね、入場してきた時からそういう感じがしてましたよ。はい、櫛田の表情に注目という中で、はい、この試合の意味というのは田中さんどう感じますか。そうですね、どんな思いで戦ってるんだろうってね、ついつい思ってしまいますけど、徹底して腕を攻めていきます。ジュニアにも世代交代っていうのもうライガー選手もここ少し引いてはいるんですけども、はい、存在がでかすぎるんですよ、うん、影響力、世界行ったらもう世界の中心って言われるし、はい、それをどう櫛田の色に変えていくか、すごいなんだろう、でかいってことを言ったので櫛田自身も話していました、ライガーは新日ジュニアそのものなんです。と今着地でちょっと肩が、また膝を狙っていった、ライガーも勝利へ向けて非常なまでの攻撃、見逃しませんでした、すぐに膝に行きました。いやこのシリーズ通して柴田さん、はい、ライガーはこの櫛田の足、そして櫛田はライガーの腕と徹底して痛めつけていきますよね。自宅の料理が出るんです。あーで天策に似た、サポーターの人にテーピングしてますからね、両腕ね、はい、これがまた一つライガーの覚悟の表れです。そうなんですね、やっぱクリーンにグラウンドで展開するかと思ったらいきなりラフに走るじゃないですか、うん、これはね、もう櫛田も読み切れないですよね。ランダー決中、悲鳴が聞こえてきた。これ膝殺しのパターンはね、いくらでもありますよね、ライガー前哨戦戦っていく中でも結構櫛田が空足踏んで膝を痛めるみたいな光景はね、結構見てたんですよね。ライガーのそのマスクの表情は伺えませんが、危ない危ない、いつもにましての怖い怖いライガーがここにいます。あー垂直落下、コンクリートの床に打ち付ける
どいことしました。中心サンダーライガーが鬼になった。ベルトを取るためには鬼にでもなる。こういう時のライガー結構怖いですよね。何回もライガーさんに怒られてたんで、はい、もう本当に今でもビクビクしますけど、そのライガーがリング上で見せるまたこの怖さ、それがこの進んでいきます。15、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 15
第73代 IWGP ジュニア王者櫛田、対する重心サンダーライナー、過去11度このベルトを体感しています。翔平いった、ライガーの左腕、この櫛田の顔面を捉えていきました。落ちてる、叩きつける、ライガーボムだ、これが絶対と見せつける、ライガーの技。これちょっと櫛田がペースをつかみ返すのは難しいですよね。一気にライガーペースになってますね。ないですよね。そしてライガーがプロップに櫛田を座らせた。どうする、ここからどうする、流れしてワンペースライダー、櫛田は丸め返した、櫛田が返した、カウント2。山崎さん、相当なダメージですが櫛田も返してきました。必死ですよね。もう相当追い込まれてますよ櫛田はね。一瞬の返し技しかないかもしれないですね。さあ、発展して腕を攻めていきます。そうか、その手が、そうね、なんか腕、最初に行ったじゃないですか、はい、そこでダメージをこうイーブンに持っていけるという。なるほど、そのダメージの蓄積になっていくわけですね。このスプリンからのエルボー、そしてその場飛びムーンサルト、スピード、そしてヤングドーン、はい、カウント2で返していきます。金井さん、そういったダメージの蓄積、まあ、櫛田も膝をやられてますし、はい、そこがポイントになってきますかね。そうですね。ただ山崎さん、ライガーが話しています。これには経験、いろんな勝利の方程式があるんだ。ここも膝で返していく。ムーンサルトに剣弾、そして腕を取っていった。順調に腕を決めていきます。あらゆる勝利への選択肢を見せてくる重心サンダーライガー。今のね、腕の取り方は本当に全く無駄がないですもんね。そしてスタイルを変えて、体型を変えてでも徹底して腕を攻める、離していきません。腕を攻められるが怖いですよね。ライガーの狙いどころ、あ、でも後ろの腕を取り返すか。腕ひしぎ十字でいこうというところ、クラッチを取った、振り向いた、道が伸びる、ライガーの腕を伸ばす、腕をへし折る組み方で離した櫛田、10、ライガーにはまだまだ現役の良し、それでも、それでも今日勝つためには腕を折る組み方です。腕を折った、腕を折った、これはギブアップ、ライガーへのリスペクト、ポジションもいいですね。それを捉えてでも勝利のために腕を取る、リング中央、リングのど真ん中、ライガーがなんとか体を安定させて持っていく。すごいなぁ、いつの間に経験逆転しました。そしてライガーコールがまた花火湧きを取ってきます。これはね、ライガーも本気で取りに行ってますし、本当に櫛田もね、本気で解釈する気になってますよ。はい、また腕、最終章を歌う人間にベルトを渡すわけにはいかない。生涯現役でいてほしいと言いながら、それでも櫛田は勝利へ向けての思いをこの腕攻めに見せます。櫛田君のスタミナは我々も想像以上なんですね。あ、今度は腕やり返していったライガー、ライガー、ライガーのダメージ、ライガーのスタミナがすごいですね。はい、超えた櫛田です。第23代王者の櫛田、ライガーが初体感の時は第9代王者でした。それは27年前、ずっとこの一戦で走り続けてきたライガー、今その櫛田と向かい合う。ライガーのキック、天狗でいきます、的確にいきます、
そして足を持ってドラゴンスクリーン、まだそして足を離さない、いたしましたね、田内さん、ライガーのドラゴンスクリーンですよ、うまいですね、そのドラゴンスクリーンを使えて、田内さんからもうまいという言葉、すごいです、あの回転が小さいですよ、なるほど、そして膝を離さない、ここも行く、アンクルホールド、腕は離さない、ここも膝を離さない、そして足首を決めていく、はい、つくばって、品がロープになって、手は届かせない、とんでもない角度に上がってますよ、足首やばいですね、これ、すごいですよ、これ、ライガーも、志田の足を折る覚悟です。再び出るように手をかけました、ライガーは首元をつかむ、ハリがリング上を言葉を交わしていった、やってみよう、そして岸田は聞き迫る表情、憧れ尊敬全ての思いを抑えてライガーのリングサイドにムサトレーナーが来てますね、ちょっと櫛田の足ですかね、これ櫛田の、はい、そのミサートレーナーを今蹴り飛ばしていったライガーです、はい、いや完全に田内さん、ライガー、鬼のライガードレーナーにも打撃を加えていった、そしてその静止を振り切って膝攻撃、浴びせ蹴り、ライガーが大一番の見せる浴びせ蹴り、ただなくバーッといった櫛田、そしてその小手塩にいった吠えた櫛田、そして15押し目落とし、得意技に行った、本当にあらゆる技の入り方、そうですね、 CTU 勢にあれをすごく得意技でフィニッシュに持ってきてたので、ね、危なかったですね、レジェンド、ベテランと呼ばれよう、ベルトに対する気持ちは変わらないんだ、若手もベテランも関係ないんだ、そう話すライガーです、ライガーコールが沸き起こる、立ち上がったのは1、2、3、ピンポー。